リンクルストーン、エメラル、一体どこ？ん？あなたたち、その顔は、このバッティ、知っていると見ました。さあ、教えなさい。リンクルストーン、エメラルドはどこですか？教えないと、全員まとめて！やめなさい！キュアプラハマ！ダイヤ！ミラクルマジカルチュベリーレ！二人の奇跡！キュアミラクル！二人の魔法！キュアマジカル！魔法使い！プリキュア！出ましたね、プリキュア。このバッティめが相手をして差し上げましょう。マジカル？うん。だーって、だー。うん。その程度ですか？今度は私の番ですよ。まずこっちと見せかけてこっちです。そして次はこっちと見せかけて、やっぱりこっち。また私ミラクルプリキュアなど大したことありませんね。私たちだって、うん、たーあっ、うん、はー、今度は私がたーあっ。もう騙されませんよ。ずるいですね。そしてせーの、どっちが、やーやー、ミラクル今よ、うん、ビンクルステッキ、ビンクビンクトルマリン、ビンクルアクアマリン。これで勝ったと思わないことですね。覚えてよ。やったー！みんな大丈夫？私たちが来たからもう安心だよ。さあ改めてご挨拶しましょう。うん。あ、だったらあの子も連れてこなくちゃ。みんな未来は一体誰を連れてくると思う？さあ未来が連れてくるのは、マフルン！マフルンでした。さあご挨拶しましょう。みんなこんにちは。もっともっと元気な声が聞きたいマフルン。よしみんなかな。
こんにちは、私はリコ。カナミです。モフルモフル。シーニュ。この子、モフルって言うんだ。あはははは。で、カナミちゃんはここで何をしてるの？これです。スケッチブック。あ、絵を描いているの？ワクワクモンだ。私、絵を描くのが大好きで、学校でも先生に褒められたり、お父さんやお母さんもカナミは絵が上手いねって言ってくれるんです。わー、素敵だね。それで今度絵の全国コンクールにも出してみようかなって。全国コンクール？すごいすごい。私、カナミちゃんの絵見たいな。私も。それはちょっと。お、ダメなの？見たいもん。見せて見せて見せて。じゃあ。わー、ありがとう。どんな絵かしら。じゃあ行くよ。せーの、じゃーん。あらら、何も書いてないわよ。うー、全部真っ白だ。どうしてだろう。かなみちゃん、このスケッチブックなんだけど、あれ、かなみちゃんは、どこ行ったんだろう。これ返さなきゃいけないのに。みんなでかなみちゃんを探すも。私、あっち探してみる。うん。おのれ、プリキュアめ、いつもいつも邪魔をしてくれますね。が、しかし、このバッキー、ここで引き下がりはしませんよ。はあ、あの二人、びっくりしてるだろうな。私、全国コンクールに出す絵が全然描けないんです。え？先生もお父さんもお母さんもすごく楽しみにしてて、カナミなら絶対優勝するよって。みんな期待してるんだね。でも私、どんな絵を描いたら優勝できるのかわからなくて、コンクールはもうすぐなのに、どうしたら。そんなの関係ないよ。私も魔法が、なかなかうまくいかないことがあってね。でも何度でもチャレンジするの。だって大好きだから。大好きだから。かなみちゃんは絵が大好きだから、優勝とかそんなの気にしないで、かなみちゃんが描きたい絵を思いっきり描けばいいんじゃないかな。私が描きたい絵？かなみちゃんはどんな絵が描きたいの？私が描きたいのは、元気で楽しくて明るくなれるような。それなら未来も。し、私も未来がいいと思うわ。私？かなみちゃん、未来ってすごいのよ。周りの人をみんな元気に明るくしちゃうんだから。ちょっと。まあとりあえず未来を描いてみたら？はい、お願いします。本当に？さあ、そうと決まったらモデルモデル。こんな感じでいいのかな。もっと元気を出さないと。元気ね。えいおえいお。楽しさが足りないわね。楽しさね。じゃあこの調子ね。ミュージックスタート。魔法キュアプラパパ、ミラクルマジカルジュエリーで、キュアプラパパ、嬉しい楽しいファンタジー、キュアプラ、もっと元気に楽しく。カナミちゃんのために頑張る魔法。うん、プリキュア、プリキュア、イエーイ。
こはかなみちゃんのためだよ。うん、わかったわ。こんな感じどう？もう少し元気に。こう。もう少し楽しく。こう。もう少し明るく。しているんでしょう。私が描きたかったのはこれです。とってもキラキラ輝いてます。とってもキラキラ輝いている。どんな絵かしら。早く見たい。そうか、あのスケッチブックにはキラキラ輝くリンクルストーンエメラルドのありかが描かれているのですね。となればでは、いただきましょう。あなたは。かなみちゃん、逃げて。でも、絵は私たちが絶対取り返す。だから、早く。はい、未来。うん。これさえあれば、ドクロクシー様、このバッティ、とうとうリンクルストーンエメラルドを手にする時が来ました。闇に覆われし暗黒の世界はもう目の前です。スケッチブックを返しなさい。誰が返しますか。こっちです。あれ、確かこの辺りで声が聞こえたんだけど、誰が返しますか。さて、エメラルドはどこに。待ちなさい。もうしつこいですね。あっちよ。うん。もう大丈夫でしょう。さて、エメラルドはどこにあるのでしょうか。どこにもエメラルドのありかなど書いてないではないですか。騙しましたね。こんな役にも立たないものをこうしてくれます。ちょっと待った。キュアプラパパッパルビーミラクルマジカルジュエリーレ、二人の奇跡キュアミラクル、魔法キュアマジカル、魔法使いプリキュア。赤いプリキュアです。あなた、人の大事なものを奪ったりして、早くそれを返しなさい。人を騙しておいて抜け抜けと、この怒り100倍にして返してあげますよ。マジカル、そこにはねえ、大切なら私がもっと素晴らしい作品へと変えて差し上げましょう。何をするの。それ、魔法入りました。いでよ欲張る。欲張る。あなた、大切なスケッチブックになんてこと。さあ欲張る、この生意気なプリキュアどもを蹴散らしてしまいなさい。よい、よくばる、よくばる。そんなの私
私たちには効かないわ。ダーッ！欲張る！何をしているのです？動物作戦です。よい！動物作戦？まずはウサギです。ウサギ？欲張る！ぴょんぴょんぴょん！へへー！体が勝手に！いいですね。次はゾウです。欲奪る！パオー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 。さあ、そのままとどめを刺してしまいなさい。よい！欲奪る！欲奪る！欲張る！このバッティ、とうとうやりましたよ。まだモフ！プリキュアはやられてないモフ。みんなの応援があればきっと元気になるモフ。あなたたち、応援なんてしてはいけませんよ。応援してはいけないと言ってるでしょうが。もっともっと大きな声で応援するモフ。ずっと頑張れ。みんなの声が聞こえる。もっともっともっと応援するモフ。ずっと頑張れ。私たちはこんなところで負けるわけにはいかない。かなみちゃんが一生懸命描いた絵、絶対に取り戻す。キュアクラパパと魔法の言葉で。みんな応援ありがとう。もう大丈夫。あなたたちが応援などするから。目立っていくよ。いきますよ、欲張る！よい！さあ！さあ、覚悟しなさい！プリキュアなど、この私が本気を出せば！はっ！ちょっと待ってください。あなただけは絶対許さないんだからね。待ちなさい。この違いが素敵だって今なら言える。よくばる。やめなさい。よくばる。スケッチブックは人を苦しめるものじゃない。楽しく絵を描くものだろ。欲張る。ありませんね。次の手です。はあ、待ちなさい。あなたたち、欲張るにできそうなものを何か出すのです。さあ、早く何か渡しなさい。そんなことさせない。
チュアスラパパダイヤミラクルマジカルジュエリーレ。もうあなたたちが早く渡さないから。みんな私たちのお友達よ。渡すわけないでしょ。ねー、こうなったら全員まとめてギッタンギッタンにしてあげましょう。次こそ必ずやリンクルストーンエメラルドを手に入れますからね。覚えてよ。やったー。覚えてよ。未来行こう。あー、モフリン。みんなさっきは応援ありがとね。みんなのおかげで元気が出たし本当に嬉しかったわ。モフリンもいっぱい応援したモフ。モフリンもありがとう。じゃあ応援してくれたお礼に私たちのダンスを披露しちゃおっか。賛成。キュアプリカボレモカボレ盛り上げてはちゃめちゃ大混乱。ズキズキときめきウキウキ好き好き劇的大興奮。目立つのそれがやなの。空飛ぶとかマジ危ないし、頑張って。キュアプラパパ。